さあいよいよ今夜から二次予選に向けての戦いが始まります。 4-4-2 というシステム、攻撃的なシステムでこのマカオに4年前のあの思い未だに強く持っていることでしょう。そして数今キックオフ、前半が始まりました。さあおなじみのブルーのシャツに白いショートパンツの日本代表、そして出ております7番のレイ・ヨーベン、そして11番チャン・チョンマンと9番のマルティンシュ。さあこのスルーパスはしかしだからまあオリンピック代表でもあったしね、はい、そのJリーグのベルマーレのレギュラーでもあるし、選ぶならもういつでも選べたというのが、はい、あれじゃないですかね、はいはい、さあ日本代表ペナルティーエリア付近での波状攻撃。さあこの中田、さあ中村右サイド、そして折り返す、さあどうだ、シュートにしちゃう、キーパー防ぎました、チャン、いやー決定的なチャンス、ね、はいはい、さあファーストシュートは敵地アナウンサーです。まあ、力まずに思い切り、あっとオフサイド、中田オフサイドでした。田畑さん、はい、角澤さん、一方のマカオのロペス監督はですね、はい、日本戦について、まあ、前回以下の失点に抑えたいとちょっと控えめではあるんですけれども、ただ今回のマカオはゴールキーパーに関してはもう前回とは比較にならない。オマンのね、前期時にも、はい、確か20分ぐらいまでかね、押して押してね、そうですね、なかなか得点できなかったところに、ね、さあ前に落とした、しかし外側もう一度、さあ七宮、うわっとオフサイドだ、残念です。オフサイドですけどね、僕は悪くないと思いますね、はい、やっぱり、破ろうとする意識がそのうちにね、オフサイドを崩れたという、ただ今ってるのがほとんどなんですが、さあカズが直接狙っていった左です。さあ日本、まあ、折り返す西澤、おっと誰もいないか、カズ打てない、いや体を張って守りましたマカオ。さあしかし今倒れているのはチェッチマンでしょうか。さあシュート入った、ロングシュートが入りました、先制点日本、ついにやりましたこの男。さあ中田が代表初ゴール、日本がまず1点を先制しています。考え方があるんですけど、マカオというチームはね、最初から最後までどれぐらい少ない点数で逃げ切るということを考えるのはね、はい、なかなかそれ上がってこないからね。なるほど、さあ折り返せるか、どうだ、カズの後ろ、さあ西澤入った、日本2点目、そして西澤も代表初ゴールを挙げました。こういう新しい大きな舞台で自信持つということもいいじゃないかなという感じがしますね、おっとまた強烈なシュート、そして西澤のヘッドはどうだ、あ左、しかし先制点を85センチ、85センチですね、あさあ今度は逆サイドどうだ、今度は入った、決めたのはカズ、点目が入りました日本、若手が2点を決めれば予選というのは、1次予選というのは、まあ、ホームアウェイで、ね、はい、戦えるんですけど、2次予選になったらね、はい、ニュートラルの国でやりますからね。そうですね。さあ今度は逆サイド、山口のヘッドはちょっと大きい、出しますね、ゴールキーパーチャン、再三いい動きは見せていますが、カズがちょっと動きます。七海が左で行くでしょ。七海カーブをかけていきましたが、チャンの正面でした。今度はチャンの攻守に阻まれました。さあしかし、またセンタリング。さあ逆サイド、カズが飛んだ。入った。カズ2点目。ヘッドで2発。日本のエースカズ、マカオの、ね、左サイド守ってる16番のね、はい、のポジション、やっぱり自然と体がそのアップするような感じで、はい、やっぱ行きますね、いつでも出れるような状態ですか、はい、うん、あ今いいですね、さあ七海がスルーして中田、そうアウトサイドのシュートは左に外れました。今のね相馬の、
パスはね、はい、素晴らしかったですね、そのあたりが僕はその今日の試合に代表が押しています。さあ今度は数のコーナーキック、直接来た、斜めですかね今さあ、最後にゴール前混戦、うまくコースを変えました、ななみ左からななみが蹴って数入れたから、はい、やっぱり、はい、いつもより、まあ、無理してないかもしれない。なるほど、おっとペナルティーエリアの中で PK ですね、 PK です、やっぱ見せてるわけですよね。ここはさあ数がここで決めれば前半でハットトリック、さあ決めました、これで前半6点目が入って、そしてカズ自身前半でハットトリック達成です。引いた相手には、まあ、もう一人かかってくれるって言われるじゃないですか、さあシュート、また遠目から打っていきました、まあ、前半のね、はい、その前半を振り返ってですね、まあ、得点は6対0ということにはなったんですけれども、はい、やはりもう一つこの精度集中力を要求したいというところなんです。そうですね、はい、今もねあのマイナスに斜めが全く、カズが蹴ります、おっとチャンが弾いてトライシュート、また弾いたチャン、これはいい反応を見せました。マカオゴソーマに代わって田橋が入るですね、中村が手前こちら側に走ってきましたね、中村が言葉を交わしてポジションをチェンジします。さあショートコーナーできました、さあカズが走り込む、そしてシュート、チャン畑落としました。田村さん、はいはい、一方のマカオチームなんですが、はい、まあ、非常に淡々とした表情で引き上げてきまして、あの選手たちがですね、はい、おっとこれはいいパスが通って西澤どうだ、今度フリーだ、これがダメなんです。惜しいですね、あの惜しいっていうのはね、初仕事の奈良橋がね、はい、今までったんですけど、ね、中にも、はい、中田には西澤が、はい、オフサイドにならない程度で全部、そうね、ちょうど壁の後ろにまだ中田がいるんですが、彼はねあのいかに壁が近いということを、アピールしてるんですね、はい、あしかしあれ以上下げてくれませんね。さあカズ、カズがいった、入った、4点目、カズ大当たりです。さあこれで今日4点目、A 打かれるようになったじゃないかなという感じがしますね。もうずっと片方のサイドで、そうです、要するに、おーっと通ったが中田、中田を蹴りが打った、入った、今日中田2点目、今のいいパスですね、はい、中田もあのコースに入っているとね、まあ、ワンサイドゲームというのは、はい、要するに相手がシュートゼロということですね、はいはい、この時間帯までは完全ワンサイドゲームです、ね、はい、さあこの七海の抜群のパス、そして中田も落ち着いて左足サイドネットを揺らしました。さあな、さあもう一度得点見ております、中田西澤、カズ、カズ、七海、さらにカズ、カズ、中田というふうになってました。カズ、なんと先ほどのゴールから1分も経っていません。もうあの当然マカオの、ね、集中力も切れたと同時に、はい、もうあの得点のビデオテープみたいですね、ど真ん中がもう全くフリーでノーマークですね、大変な、ひょっとすると大変な記録が生まれるのかもしれません。さあストロングシュート、途中から入りました奈良橋、狙っていきました。イレブンを信じるという発言じゃないかなと思うんですけどね、今のマカオに引かれて点取らなかったら悪いけどもね、あのフランス行くっていうのはやめましょうよ。かなりセルジオさんも厳しい不調になってますけれども、まあ、カズに記録がかかってたらまた別ですけどね、やっぱり西澤、平野、やっぱりカズのノールマンも今日もオーバーしてますからね、5点取ったから、ね、今日こそちょっと休ませてね、若い選手にも少し時間を与えてほしいなっていうのが僕の気持ちですね。少しは出てくると思うんですけど、おっとこれは初めて川口が出ます、川口のクリア、いわゆるこう
スターティングメンバーになってメンバーを変えてきてからちょっとこう調子がおかしくなってきたというのもありましたね。そうですね、今日はね、その失点の部分にはチャンス、おっと平野オフサイドありません、平野左足だ、走り込んで間に合わないか、パス、今パスじゃないんですからね、シュートのあれで、パスが、ご覧のような位置に選手が集まってきて、さあ左足へ鳴らした、おっとクロスバーだ、奈良橋拾えません。しかし後ろにあわや数の6点目だと思いますけども、はい、その意味でどうですかね、今日こう特にこの時間帯にね、もうハーフライン越えてからもうどんどんこうスルーパスをスタンディングプレーのバックラインにこう入れてるという感じがするんですけどね。おっと、サイドからえぐったり、楽な展開ができるから、ね、平野のロケットシュートも見たいなという気持ちがありますね。はい、はい、ここで山口が呼ばれました。さあカズが行くのか、カズが行った、入った、6点目、ダブルハットトリック、そして日本10点目、もう自然にねモチベーションも高まって、はい、出なかったらいいなっていう感じはするんですけどね。さあまたいいパスだ、七海絶好のパスを送って、さあシュートには至りませんでした。さあここで奈良橋ルックアップ、これはチャンにダイレクトです、折り返した、中田右に、さあ平野が右サイドに待っています、もう一度折り返して奈良橋、さあフリーになっています。さあここからの折り返しを正確にしたい、カズが裏で待っている、あ、起きました。さあここでどうでしょう、平野ん右足で打っていった、本来は左利きなんですが、代表 A 代表の記念すべき初ゴールも見え、絶好のチャンス一発外しただけ。今の中田のパスは、ね、前半だったらいいんですけども、雨降りましたね、はい、今の強いパスはスリップして、ね、なかなかコントロールしにくいですね、はい、あ、ここで試合終了のホイッスルです。結局この日本ラウンド初戦、日本対マカオのゲームはオマーンラウンドと同じ得点でした、10対0、また日本が得失点差を大きく伸ばしたゲームになりました。後のことも考えなきゃいけないし、これからにつながる試合をやりたかったんで、でも最後のちょっとだらけてしまって、もうちょっと緊張感90分ね持ってやんなきゃいけないし、ミスも何回かあったし、きっちり 100% 決めたいなと思うんですけど、はい、もう精一杯最後まで戦いたいと思います。